したわし、わしたわし、わっしっし、わしが磨けばピッカピカ、焦げたお鍋もピッカピカ。でもね、最近出番がない、お役に立てない、つまらない、もうわし出ていく、さようなら。外の世界だわっしっし、空が見えるぞわっしっし、海にも行きたいわっしっし、友達欲しいなわっしっし。歌いながら歩いていると、うわぁ、離せ離せ、下ろしておくれ。なんとそれは大きな鳥。わし、たわし、お前は誰だ。俺は大わし、すまんすまん、ハンターを獲物と間違えた。お詫びにどこでも連れて行こう。二人はたちまちお友達、一緒に歌を歌ったよ。たわしと大わし、わっしっし、たわしと大わし、わっしっし。海が見えたぞわっしっし、泳いでみたいなわっしっし。大わしさんよ、ありがとう、気持ちよかった空の旅。わしをここで下ろしておくれ、お安い御用、元気でな。ほっちゃーん。あっという間に海の中。魚と皆さん、こんにちは。あなたは誰？わし、たわし。まあ、私たちは、いわし。なんだか名前が似てるわ。ねえ、なんだか、泳ぎましょう。みんなたちまちお友達、一緒に歌を歌ったよ。たわしといわしでわっしっし。たわしといわしでわっしっし。あれ？急に眩しくなった。そうか、ここは船の上。漁師の網に引っかかり、釣り上げられてしまったの。魚の中にたわしがあるぞ。うちに持って帰ろうか。おじさんはポケットにたわしを入れて帰ったよ。ただいまー。なんとびっくり、そこはたわしが出てきたお家。お母さんの声がする。困ったわ、困ったわ。お鍋が焦げてしまったの。たわしがどこかへ行っちゃって、お鍋がきれいにならないの。これじゃあご飯も作れない。困ったわ、困ったわ。それを聞いて飛び出した。わしの出番だ、わっしっし。ほらね、わしが磨けばピッカピカ。焦げたお鍋もピッカピカ。帰ってこられてよかったな。お役に立ててよかったな。空に大わし、海にはイワシ、友達できた、わっしっし、友達できた、わっしっし、おしまい。